こんにちは、もちろです。今日2022年11月の23日から、タワーレコード新宿店で私の大好きな河合直子さんのパネル展が開催されるっていうことだったんで、どんなもんか見に行ってきました。行きたくても遠方で行けない方もいらっしゃると思うので、そういった方がちょっとでも行った気分になれたら幸いです。今日はですね、東京の方は雨が降ってて結構寒かったです。なので本降りにならないうちに行こうと思って朝一で行ったんですね。そしたら開店前に着いちゃったんですが、結構人が並んでました。で、開店と同時にこのタワーレコードが入っているビルに人がドーッとこうなだれ込んでいったんですけど、この人たちって一体どこに行くんだろうと思ってね、見てたんですが、私と同じタワレコの9階に行く人が、ほとんどでした。なんかね、女の子ばっかりで、で、ちょっとしたら、みんな男性アイドルのなんか CD かな、そういったものを持って、もうすぐにレジに並んでね、そのレジがすごい長蛇の列で、すげえと思ってね、なんか見てたんですけどね。はい。で、河合直子さん。今回の河合直子パネル展は、今日過去のアルバム4作品、スカイパーク、サマーデリカシー、スターダストガーデン、スカーレット、これがですね、タワレコ限定の SACD ハイブリッド版で再発するっていう、それを記念してっていうことですね。展示期間は12月の12日の月曜日まで、それと今日から12月11日日曜日の間に、タワーレコード新宿店で河合直子作品を購入すると、抽選で展示してあるパネルが展示期間終了後に、当たったらもらえます。対象商品は今回発売される4作品だけじゃなくて、来月発売されるアナログレコードの2枚、過去に発売されたコロンビアの作品も含みます。抽選発表は2022年12月の16日の金曜日の、正午以降、当選番号はツイッターとホームページで告知っていうことです。この展示場所なんですが、いつもはですね、10階に上がっていくエレベーター付近にあるんで、そこに直行したんですね。そしたらなくて、で、店内をうろうろ探したんですけど、さっきの女の子たちがね、お店にワンサがいて、うろうろするのも大変で、なかなか見つかんないんでね、もしかしたら10階かななんて思ったんですけど、なんとか見つかりました。展示場所は9階。エレベーターで9階に来て、タワレコに入ってすぐ左にあります。パネルは全部で19枚。その下に河合直子さんの CD がずらっと並んでます。並んでる CD は今日発売された4作品だけじゃなくて、2019年に発売された紙ジャケとかもありました。ここだけじゃなくて、通常の J-POP の家業のところにも、河合直子さんの CD が置いてあるんで、展示ブースのところに欲しい CD がなかったら、こっちのね、通常の棚の方もチェックしてみてください。展示してあるパネルは LP ジャケットと大体同じぐらいの大きさで、多分ね、発泡スチロールのような気もするんですが、それにジャケットをプリントして貼り付けたみたいな感じでした。こうやってね、ずらーっとこう並んでると壮観ですよね。私もしばらくぼーっと見てしまいました。でもね、これ抽選でくれるって言ってもね、レコードをね、単純に飾ってるみたいな感じだから、正直ね、いらないかなーなんてね、思ったり思わなかったりでしたけど、当たったら当たったでね、やっぱり嬉しいですよね。店内の貴重なスペースを割いて、河合直子ブースっていうのをね、作ってくれただけでもうありがたいです。普通だったらね、ネットで CD 買ってはいおしまいなんですけど、こういうイベントがあるおかげで、なんかね、河合直子さんが過去のアイドルじゃなくて、現役感があるっていうかね、活動休止からもう復帰するみたいな感覚になって、なんだか興奮しますね。今回は過去の河合直子祭りに比べるとレア感がちょっと少ないっていうかね、そんな感じでちょっぴりトーンダウンみたいな気がしないでもないんですが、予算の都合もね、あるからしょうがないですよね。でもポスタープレゼントとかね、そういうのがあると、当時ね、レコード買うと必ずポスターもらってたから、そういうのを思い出してね、嬉しいかなって思いますね。あと昔の販促品とかね、コロンビアさんに残ってないんでしょうかね。予約カードとかステッカーとかね、何でもいいんですけど、先月姫野義理香さんのライブに行ったんですね。その時に1989年版の、
販促品のポケットカレンダーをくれて、まあそれがすっごく嬉しかったんで、なんかねそういうのもねプレゼントであったらね、いいなって思いました。コロンビアの方、何か在庫があったらぜひご検討のほどよろしくお願いします。はい、ということで、今日はですね、河合直子パネル展を見に来ただけで、特にね何かを買おうっていうつもりはなかったんですが、まあこれ見ててねちょっと興奮しちゃったんで、SACD ハイブリッド版買ってしまいました。まあせっかく買ったので後日紙ジャケ版との音質の違いとか、そういうのをねレポしたいと思います。まあねパネル当たりますかね。まあそれより抽選日をね忘れて気づかないっていうパターンになりそうなんで、あの私の番号96番なんで、当たってたらどなたか教えてください。はい、以上です。ではまた次回の動画でお会いしましょう。バイバイ。